どうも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 、大島ちゃんでーす。今日も元気にやってきました。今から元気でお買い物してこようと思いまーす。はーい、お買い物をしてきました。それでは今から商品を紹介したいと思います。まず買ったのが、ハムカツ卵ドッグ。まあこれこんな機能かな、あの買ったやつと同じですよね。これハムカツなんですけど、ウインナーがハムカツで、これ値段が128円、税込みで138円。まあ安いですよね。ホットドッグも美味しかったんですけど、このハムカツ卵も結構美味しいですよね。これもまた作ってるとか、ジャパンフレッシュですね。はい。フジパールではなくジャパンフレッシュ。はい。そして、お次は、はい。次はアイスですね。ちょっと、今日は暑いんでアイスを買いました。これは何でしょうね。おはよう、昔懐かしアイスプリン。ね、なんか、昔懐かしってなんか、ね、プリンの、プリン、アイスクリンか。どんなんやろ、なんかちょっとプリンっぽいアイスなのかな。ここに書いてあるんですね。ミルクと卵の優しい甘さ。なんか懐かしい味でしょうね。はい。これを、2つ買いましたね。これの値段が、98円。まあ、安いかどうかちょっとわかんないですけど、98円ですね。はい。そして次のアイスがこれですね。練乳アイス、メロンソーダ、フロート。これは、普通のこの、練乳アイスで普通のバニラはあるんですけど、このメロンソーダは今日初めて見ましたね。まあ、新商品ではないんかもしれないんですけど、早速ちょっと、ソーダなんでこれちょっと買ってみました。まあ、これは多分かき氷かな、これ。クリームではないんですよね。これの値段が、これですね、森永練乳アイス、これも98円ですね。はい。そして次もアイスで、次はスーパーカープ。まあこれ定番のアイスですね、明治のね、バニラの王道、超バニラ。まあこれは美味しいですよね。これは値段がこれかな、スーパーカップ98円。あ、これみんなアイスは98円ですね。そして次はプリン、とろーりクリームオンプリングリコ。まあこのプリン美味しいですよね。これなんかよく買うんですよね。まあ僕これ大好きなんで、普通のプリンよりこっちの方が好きなんですよ。これの値段は、グリコとろーりクリーム、あ、これも98円ですね。はい。そして次はこれですね、ミルクキャラメル。これはちょっと値段安くて美味しいですね。まあこれどこが作ってるかと、ちょっとこれまあ大手メーカーではないんですけどね、宮田製菓株式会社。これがこれも安いんですね。これが、98円か。こう見ると98円多いですね。はい。そして次は、はい。焼きそばですね。まあ、定番の一平ちゃん焼きそば。からしマヨネーズ付き。まあ、これはもう、元気に昔からずっと置いてありますよね。これは値段が、はい。一平ちゃんは148円。まあちょっと安いとは言えないんですけどね。まあけどこれ元気に大量に置いてありますよね。はい。そして次はこれだな。はい。またおなじみのツナマヨ。はい。元気のおにぎりですね。まあこれ88円。まあ値段の割には美味しいですよね。
まあ何回も同じこと言ってますけど、はい、フジパール、はい、今日買った商品は以上ですね。ということで、それじゃね、またね、バイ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